ね、今ね、これバクレンの20度っていうやつ飲んでるんですよ。これ山形のお酒らしいんですよ。あ、ちょっと待ってください。なんか説明があるんで、ちょっと見てみます。ヒュヒュヒュ吟醸辛口、750円です日本酒道にプラス20とは思えないほどの飲み口とあります。どんな味でしょうか。まあ飲んでみましょう。といえば辛口ですけど、そんなに辛いっていう印象はないです、割と飲みやすいです、なんていうのかな、味の濃さとかそういうのは割となくて、どちらかというと軽い感じでカバカバ飲む感じですかね。そうです。今仕込み水を持ってきてもらいました。お酒には仕込み水が大切です。というか柔らぎ水を時々飲みながらお酒を飲みましょうね。